まして、今回また黒いドレスの、私がやる黒いドレスの女と、野村さん、恋人たちの時刻という映画が、ね、はい、同時上映ということで頑張ってるんですよね。頑張りました。はい、はい、どうでしたか。私は映画音楽の仕事は初めてなんですけれども、野村さんがおやりになるということで、とても私の友達にもファンがいまして、それはやらなくてはいけないと勧められましてそういうこともいろいろありまして、でお受けしたんですけれども、で一番やっぱり何が私の心を動かしたかって言いますと、冒頭とそれから一番ラストのシーンに、彼がというよりも主演のね、男の子がサーフィンをしている、海でサーフィンをしているシーンがあるんですけれども、それがとっても好きで印象に残ったので、でお受けしました。ですか。それとですね、大貫さんには、私も3曲ほど曲を前に書いていただいたんですけれども、そうですね、ともよちゃんとは、11月28日といって誕生日が全く同じなんですね。同じなんですよね。同じなのにこの違いって、ね、え、なんいやいや、それで妙な感じですね、この空間今まで地下鉄のザジ、それから星空のアンフィシアターと紅茶派という3曲を書かせていただいたんですけれども、全部とても気に入っててね、で自分でも地下鉄のザジなんか歌ってるんですけど、最近はなんかもうお仕事が来ないんですけど、よろしくお願いします。またLP 作りたいなみたいな希望多々ありますので、はい、ぜひよろしくお願いしますはい、今回の役はどんな役ですか。今回はね、自分でも経験したんですけど、受験生の役でね、まあ普通の青年ですね。だからキャバレーみたいにああいうジャズを目指すとかそういうんじゃなくて、ただ普通の青年をやりましたけど。あ、そうですか。なんていうかな、愛について臭いですけどね、すごい青春映画してるんで、本当に自分でも、まあ、3作映画出ましたけど、やっとなんかこう役者としての自覚っていうか、やったなっていう感じですごい気に入ってます。3月14日なんで、ぜひ、僕は男ですから、特に男性の人が見て映画に出てくる女性はどう思うかとか、僕もすごい興味あるんで、角川事務所が九段にあるんで、そこにアンケートを送ってもらえればすごい僕としては嬉しいんで、お願いします。これはぜひ、皆さんに見ていただいて、それから学校とか会社に行って言ってもらうととても嬉しいですよね。嬉しいですね、はい、嬉しいですね、はい、嬉しいですよ。はい、はい、大貫さん、じゃあ主題歌のみんな撮っちゃうわけ、お願いいたします。そうなんですよ、暗い映画です、どっちかって言ってやっぱそういうのは私のところに何でか来るんですね仕事が。で、私の曲はどこに流れるかと言いますと、一番最後のタイトルバックという、ほとんど字幕と一緒に名前がどんどん出てくる。どうぞ皆さんご覧になった時は、私の歌が終わるまで席を立たずにですね、いていただきたいと思いますけれども、あんまり、深刻にならずに、夢や希望を持ってですね、なんか臭いけれども、いけたらいいんじゃないかというふうな気持ちで、愛を込めて作りましたので、恋人たちの時刻の曲の方もよろしくお願いします。ここで、お二人のって言っていいかどうか分かりませんが、恋人たちの時刻聞いてください。大貫妙子さん。初めての口づけ、あなたにあげたから、淡い色
北北東の風。あなたね。曇りのち雨。うん、そんなこと言わないで。ところにより晴れ間も覗くでしょう。ねえ、愛してるって言って。水上陽子、小池真理子、小林浅見、新井元子、林真理子、森陽子らの愛の一冊を集めて。テーマは愛。角川文庫愛の女流フェア実施中。ドラゴンクエスト2の攻略法って言っちゃダメ。疲れ明治、私だけに教えてた。ドラゴンクエスト2の攻略法、あなただけに教えちゃう。毎月第2第4金曜日はマルカツの日。マルカツファミコン第5号好評発売中。今回大貫妙子さんが本を出されたそうです。すいませんね、自分で宣伝しましょう。はい、お願いします。こういう時だけ立ち上がったりして神様の目覚まし時計という、角川文庫から出ました。去年なんですが、私が行ったアフリカの話がずっと書いてあります。490円、お手頃です。自分で撮った下手な写真もいっぱい、下手ななんて言っちゃうけど、まあそれなりに可愛い写真もありますので、私もアフリカを行く前はとんでもないところだと思ってたんですけど、行くととっても綺麗なところだし、とっても楽しいところなので、ぜひ、機会があったら、ちょっと遠いですけれども、行くことをお勧めします。行く前にこれ読んでいくといいんじゃないでしょうかね。シママの可愛い写真とかね、さっきちらっと見てしまったんです。アメリカに行かれてですね。まだ続くの？そうなんです。ああ、そうですか。一応30分番組なんですよね。ですから、はい。まだあと10分ありますね。あ、そうですか。何か向こうに行かれて帰ってきた曲とか、アフリカの動物パズルというビデオを出しましたので、それのサウンドトラック版は作りました。何回か行かれて、アフリカはケニアは2回ですけど。あ、そう、もっと話さなきゃいけないのね。どうしよう、ポリポリだって。友よちゃんが詰まったら私が進行しなきゃいけないってさっき。あ、そうだ、バレン